林さやと言います。今大学を卒業してから、みずほ銀行に総合職として採用されまして、でその後3年ほど勤めた後に、起業して貿易の会社を1社と、で途中で、化粧品事業を新規で始めたので、その会社を分社化して、化粧品の会社をもう1社と、今2社の会社の経営をしております。大学生活はそうですね、サークルはラフィーネというテニスサークルと、あと、サイフという、アメリカのビジネスコンテストに出場するサークルがあったんですけれども、その2つを主に、行ってました。で、アルバイトは最初塾の講師と、あと、週末にプリンターの販売をしたりだとか、あとキャンペーン、携帯のキャンペーンのアルバイトをしたりとか、そういう派遣のところで働いたりしてました。自分の将来、ビジネスをやっていく上でプレゼン力だったりとか、人前で話すようなスキルだったりとか、絶対に必要だろうなと思っていて、当時の私結構上がり症だし、人前にも慣れてなかったので、そういうビジネスコンテストの特にあと英語でビジネスコンテストに出るっていうのがとてもいい経験なんじゃないかなと思って、で、サイフっていうサイクルに入ったんですけど、そこでちょうど、2年生の時ですかね、日本の大会、日本の大学生のみが、集まって行われる日本大会で滋賀大学が優勝して、でそれで日本代表をして、世界大会が行われている、当時は毎年国が違うんですが、当時はニューヨークだったのでニューヨークまで、チームでみんなで行かせてもらって、でこの世界50カ国以上ですかね、もう世界中から、インドだったりオーストラリアとかアメリカだったりとか中国だったり、もう世界中が集まっている、企業、大学が集まっている学生の中で英語でプレゼンしたっていうのが結構自分の中で一番インパクト、記憶に残っていますね。先ほどのちょっと財布に関連してなんですけれども、そのビジネスコンテストってアイデアだけなのが通常だと思うんです。でもその、ビジネスコンテストは実際に自分で1年間オペレーションしてみて、その成果を発表する場だったんですね。で実際営業のもう先陣を切っていろんな企業に、コラボだったりとか、持ちかけて営業もしましたし、あとはファイナンス面だったりとか、自分たちでお金も工面しなきゃいけないので、助成金補助金なのか、それとも企業から出資を募るのかだったりとか、結構お金の面で苦労したことが多くて、あとそのビジコン自体でも審査員から聞かれることが、あなたたちは今は助成金で賄ってるけども、どうやってこの後自分たちでやっぱ利益を出していくんだとか、ファイナンスをしていくんだとか、サステナビリティがどうとかっていう話がすごく質問として多かったんですね。でもなかなかそれにうまく答えられなかったっていうところがすごい悔しかったのを覚えていて、ビジネスする上で、ファイナンスだったりとかっていうのは必須だなと、金融は経済の血液って言われてるので、自分もその金融の世界に入って現場を見てみたいなというのがあって、でみずほ銀行に就職することにしました。ありがとうございます。法人 RM っていう職業で、主に企業を担当して、その担当企業の融資だとほぼ全部見るっていう感じなんですけど、法人融資で、あと為替だったりとか、企業格付けで、さまざまな倫理とか、あとは、他の企業との、案件でコラボ案件だったりとか、不動産の紹介とか、結構幅広く信託とか幅広く経験させてもらいましたね。担当した企業さんの、ものづくりのところの、勉強がしたくなったっていうのが正直最後にあって、でいろいろ企画書を作って持って行ったりもしましたし、ファイナンス以外のところでお手伝いできないかなというふうに考えた時に、企画は出せるけど、じゃあリスクを取って作るのは企業さん本人だと。ですごくいいって言ってくれるけども、
どうして、実行に移せないんだとか、どうやったらヒット商品が作れるのかとかこう調べても考えても分からなかったんですね。でだったらこう自分で、そういう分からなかったらやってみたいなという気持ちになってきて、で転職も考えたんですけど、二次新卒でそういう、商品開発をやらせてもらえるっていうのがなかなかやっぱなくてですね、実績もないものに。で、じゃあ自分でやってみるかということがあって、で、起業に至ったっていう感じですね。自分で大事にしているのが、適材適所で自分の強みを生かして働くのが大事かなと思っていて、最初銀行員の時って私金融が分からなくて、金融が一番苦手だなと思ったから銀行に入ったんですね。でも非常に苦労しまして、自分がやっぱり一番苦手なジャンルだったっていうのも、あったんですが、そういうのは、もちろん格付けだったりするの得意な人もいるから、その得意な人が、やっていく。で私自分の得意なことってなんだろうなと思った時に、やっぱりマーケティングだったりとか商品企画とかそういうアイデアとかいろいろ思いつくので、なんか今企画をやっているわけですけど、従業員とか入ってきた時に、例えば、事務だったとしてもカスタマーサポートが、苦手ですっていう方がいたら、私は別に苦にならないし、クレーム対応とかも全然へっちゃらなので、代わり私が出てたりとかもしてましたし、でもその子は数字がすごい強くって、記憶力もいいので、じゃあそういう商品管理の方をやってもらったりとか、それぞれの人の強みを見極めて、そういう業務についてもらうっていうのが一番大事かなと思って、かつ自分も、女性で起業した時も若くて、いろいろ多分偏見とかもあったと思うんですね。なので企業組織の中でその年齢とか性別とか、あとは経験とかに差別しない、もちろん国籍もそうです。海外国籍の子も社内にいるんですけども、そういう、外部的な要因で判断しないっていうのはすごく大事にしてます。基本的に今中国の企業とタイの企業と取引することが多いんですけど、やっぱり日本の商習慣と違って、いいやっていう感じの特に中国とかだったら基準、その QC 基準がちょっと違ったりとかすることで、向こうはいいと思っても届いたら日本では不良品っていうことがあったり、そういうところのニュアンスが難しいところはものづくりを海外をまたいでやってるのは苦労はすごくあるかなと思ってます。あとはその国民性、タイとかも割とゆったりした国なので、メールを最初送って返事が1ヶ月後に返ってきたとかっていうのもありますし、直接会った方が早いなっていうのもあって、何度かも直接飛んだっていうのもあるんですけど、そういう商習慣の違いだったりとか価値観の違いっていうところはあるので、そこはもう最初から理解した上で仲良く、日本の結構国を代表して取引してるつもりなので、あんまり日本企業って嫌だなって思われないように、そこは言い方だったりとかもう改善して二度と起こらないようにっていうのはちょっと考慮してます。私も今2人子供がいますけど、経営者は産休とか育休とかもなかなかやっぱり取りづらい状況なのは正直あって、一目見の時にはあんまり、本当にバタバタで1ヶ月で復帰したりとかしていたんですけど、2人目の時には、ちょっと社員数も増えていたりして、それぞれもみんなに裁量を任せて、自分の裁量の中で行っていってもらえれば、私の決裁権限とかは、決裁が必要ないというふうに、して、現場で判断できるような仕組みにしてます。はい、なので別にもうこれ以上の、ものだったら聞いてください。でもこれ以内のものはもう全て自己判断で、何かあったら会社の責任を取りますっていう形でやってます。でもそうするようになってから、だいぶそうですね、自分を探しに来る人が減ったので、その分、子供とかの時間も割いてあげられてるのかなというふうに思ってます。展望としては、今は
もともとものづくりで私30までにヒット商品を3つ生み出したいっていうのが最初起業した時の目標で結構規模は違えど割と、日本になかったブームを持ち込んだりとか日本で、一番最初の、初めて、そういう商品を作ったりだとかいろいろ、やってきて今度はそれを銀行員の時のお客様だったりとかやっぱり還元したいなっていうのがすごくあってなんか自分のこのもう自分でリスク取って、やってきたこの経験だったりとか、知見だったりとかであとは商品ってものづくりって結構メディアミックスだと思っていて、メディアの使い方だったり、いろんな要素が今はSNS だったりマーケティングだったりいろいろ絡んでくるのでなんかそういう女性ならではの視点もそうですし年齢的にこう若い方の年齢も、ことも分かるので、そういうさまざまな複数な経験を生かしてそういう他の企業さんとかのなんかお力にも立てられたら嬉しいなと思ってます。当時、私もどうやったらこう経済のビジネスパーソンってどうやったらこう一人前になれるのかなっていうのが本当分からなくってで、経済といえば MBA なのかなと思ってで MBA の科目とかをこう調べて一個一個こう潰していった感じなんですけどなんかそういう学生のうちになんかあんま好き嫌いせずにその、会計だったりとか、金融だったりとか。一般教養もそうですけど幅広くやっぱりいろいろ経験、苦労は買ってしてでもしろっていうので、その経験をとにかくたくさん積んでもらうっていうのがなんかもしかしたら起業へのきっかけなのかなと思います。起業ネタが見つからないとか起業したいんだけど結局何で起業したらいいかわからないっていう人がすごく多いなっていうふうには感じるのでそれが見つからないのであればまず目の前のことを、精一杯成果を出してそこで1位になれば何かが見えてくるんじゃないかなっていうふうに思います。大学生活って4年でもう本当にあっという間に流されて終わるのかなと思うんです何もしなければ。なのでやっぱり自分にとって幸せは何だろうとじゃあその自分にとっての幸せを達成するにはどうしたらいいのかなっていうのを逆算して考えておくのが大事かなと思うんですね。で、今からできることがあればもうすぐにでもやった方がいいと思いますし大学どころか多分30、40もあっという間って皆さんおっしゃるので、なんかちゃんとそうですねプランを立てるということが結局大事なのかなっていうふうには思いますね。であとは自分が好きなことを学生のうちにいっぱい見つけとくとかそういうのも結構いいなと思います。仕事だけで趣味がないっていうのも悲しいですし趣味から仕事に発展すれば企業に発展するっていうのもすごくたくさんよく聞く話なのでそういうのもなるべくいろんな人と交流を広げていっぱい好きなことを見つけておくっていうのもいいと思います。ありがとうございます。